どうしたんだ一体。例の子ネズミがちょろちょろしてるんですよ。もうすばしっこくって私にはとても手に負えないから、先生一つと捕まえてくださいよ。で小僧はどこにいるんだ。それがね、何のよ。これやる。なぜくれるの。この間のことは本当に鬼切るぜ。さあ取ってくんな。いらな。そういうね、やっとこかっぱらってきたんだぜ。私泥棒は嫌いよ。じゃあオイラが買い盗むのなんで黙って見てたんだよ。おかゆと飴じゃ話が違うわよ。おかゆ盗むなんてよっぽどひもじかったんでしょ。おいらひもじくねえことなんかねえよ。でも私泥棒するくらいならこじきをするわ。こじきはすかに人にぴょこぴょこ頭を下げて男のすることじゃねえ。あんたいくつ。七つ長次帳簿ってんだ。帳簿は一人っきり。ちゃんもおっかんもあんちゃんだって二人やら。それでみんなあんたが泥棒するの知ってるの。知らねえ顔してるよ。ひどい人たちね。そういうね、しょうがねえんだ。ちゃんもおっかんも貧乏しすぎてボケちゃってるんだ。それにあんちゃんたちはまだほんの子供だしな。だってあんたより年上なんでしょ。どうだこの人が腹を減らして指ばかりしゃぶってるよ。はあ、おいら馬になりてえな。馬に？なぜ？馬は臭くてないんだもん。臭いのはどこでもいっぱいあら。その飴ちょうだい。もらってくれんのけ。じゃ確かにもらったわよ。なんで？今度は私があんたにあげる。あんちゃんたちとお食べ。そう。もうお帰り。そして毎日夜になったらここへおいで。私たちの余ったご飯持ってきてあげるから。だからなるだけ泥棒なんかしないでね。